ラブライブシリーズのオールナイトニッポンゴールド、ラブライブサンシャイン、アクア、黒沢ルビー役、振旗愛です。渡辺陽役、斉藤初夏です。ラブライブ虹ヶ崎学園スクールアイドル同好会、麻生かかり役、久保田美恵です。宮下愛役、村上夏実です。それではここからはアクア、虹学、リエラの3校合同コーナーをお届けしましょう。ということで改めてリエラのお二人にも参加していただきましょう。はーい、ラブライブスーパースターリエラ、タンクク役、リユです。ヘアンナスミレ役、ペイトン直美です。ほい、それではではでは、ここからは2021年12月31日大晦日に開催させていただきました、ラブライブシリーズプレゼンツカウントダウンラブライブ2021 to 2022を改めて振り返っていきたいと思います。はい、まずはそれぞれカウントダウンライブで特に印象深かったことをピックアップしておきましたので、なるほど、順番に発表していきたいと思います。ではでは、まずはリアちゃんから。はい。私がカウントダウンライブで印象深かったことは、はじめましてでーす。おー。はい、確かに、はじめまして。そうです、うんうん。いろんなはじめましてがいっぱいのライブで、なんか初めて先輩たちと一緒にライブをやることですので、なんか来てくれたのみんなは、なんか初めましての人が多いかなって思いました。なるほどね、そうね、そうかそうか、なるほどね、はい、アクアを見てくれてる方もいれば、虹ちゃんも見てくれてる方もいてっていう、はい、でもそんな中でね、すごいパフォーマンスをリエルちゃんもしてたからね、え、初めましての方にも届いたんじゃないかなと思います。ね、しかも、リエラちゃんは1曲目、ね。そうですね。全体の1曲を飾ったから。ね、ど緊張。え、どうだった、あの、出てきた瞬間、自分たち。ああ、もう、吐きそう。吐きそう、やばい。緊張でね。緊張で。もうリンちゃんにも、やばい、吐くかもしれない。めっちゃ低い。びっくりした。びっくりした。でも、本当に、すごい印象的なのが、始まる前に、サニデイさんが流れてて、私たち、スタンバイの中で、泣きましたよね、ちょっと。スタンバイ中にね、聞こえるからね。はい。で、始まりは君の空の時、私とペイちゃんはこういう感じで、合流するんじゃないですか。え、泣いてる。泣き虫で。すごい、目がでかくて、うんうんって泣いてる。でも、歓喜余っちゃうよね。いやー、ということでございました。はい、そんな吐きそうと言っていたペイちゃん。ね、では、発表お願いします。はい、私がカウントダウンライブで特に印象深かったことは、ハグです。お、もう、これは確かに、トピックス、すいません、うちのお座りだったからね、もうすぐ行っちゃうから。ほんとね。どうハグされて、どうすごい。すごい良かった。すごくいい匂いで。温かかったです。踊られた後だったので。踊られた、そんな、本当に温かかったんだよ。もう時が止まったかと思って、うん、もうアーカイブ見たら自分すっごい目飛び出るぐらいかっぴらいてたので、あの時のペイちゃんの顔超可愛かったもん。うわーみたいになって、そうそうそう、いやもう普通に普通に生きてたらこんなこと絶対ないと思ってたのよかったです。いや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 、見てたらもう会場も二人の色になってて、なんかちょっと新鮮だった。そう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 、キラキラでね、やってくれてたからね。いや、すごい光景でしたけど。ありがとうございます。改めて受け止めてもらってありがとうございます。ありがとうございます。そんな中、虹ちゃん参りましょう。はい。あ、じゃあ、私、久保田さん行かせていただきます。私がカウントダウンライブで特に印象深かったことは、変顔です。お？変顔？あ、こちらステージ上じゃないですよ。あ、違うの？ステージ上ではないです。さすがにステージ上では知らなかったんですけども。切り取られちゃうから、こういうのってすぐ。確かにね。危ないね。バタバタしますけど、私たち、虹ヶ崎パートが終わった後に、リエラちゃんと虹の、うん、トークパートが終わった後、ずっと、そのスプリットシングルまで、結構みんなでわちゃわちゃ待ってた中で、なんか写真撮る大会が始まって、いきなり私たちの中で。で、最初ずっと可愛く撮ってたんです、みんなの中で。そしたらなんか、
誰か多分一人が変顔しだしたら、うん、みんなで変顔大会始まっちゃって。重要その一人が気になる。ね、誰だろう。誰だろうな。そんな子、数個いるの、ね、なんか虹ちゃん。いるんですよ。なんかみんなこう、清楚キラキラの。田中とかだったと思う。あ、やりそうだわ。田中やるな。そう、初めて。でも、皆さん、みゆたんの変顔のレベルがめっちゃ高かったんですよ。すごい貴重で、みんなもびっくりして。なっちゃんも結構やる。みゆたんそんなやるんだ、ね、どんな、今、ラジオだから、まあ、私たちは見れるよね。そうなんだっけ？で、なんか、寄り目して、めっちゃ口開けて、そうか。で、首めっちゃ太くしてみたいな。想像だけは結構やばい。ちょっとやばいね。ちょっと。やってましたね。で、その次に、そのスプリットシングルの、披露だったんで、結構その曲が虹の中でも結構わちゃわちゃした元気な曲で、そのテンションだったの。あ、そのテンションでもニコニコで披露しちゃった。大丈夫それ。ステージ上でも変顔してんじゃないちょっと。いや、裸あたりやってそうだな。そうじゃない。別にもしかしたら誰か一人ぐらいぶっ込んでる可能性があるんですけれども。すごい楽しくね、ステージでパフォーマンスできたんで、いい準備運動、そう。いい準備運動ができました。なかなか聞かないよ。気になるな、より出ないからな、こんなの。楽しかったです。ありますけども、そんな中、なっちゃんじゃ行きましょう。はい。私は、ぴったんこです。あ、そうだね。ぴったんこのコーナーで。うん。なんか呼ばれないって思ってたんですけど、アクアさんでは小宮さんとぴったんこになり、イエラちゃんではなぎちゃんとぴったんこに、2回もって。そうだよね。小宮さんとその乗馬のでぴったんこになって、ほんと、乗馬してよかった。言ってたね、ほんまに。言ってたわ。もうアリサが終わってすぐなっちゃんとこ行って。確かに写真撮ってるの見たら着替えちゃうみたいな今撮ろうみたいな感じで言ってくださって虹のその着替えのところに呼んで写真撮ってありさすいません一番ありがとうございます本当にアクア本当すいません受け止めてもらって本当にありがとうございますずかずか入ってぴったんこね本当に楽しかったですよねそんな中アクアも参りましょうかはーいいきます。うん、じゃあ私、斉藤でーす。印象残ったことは、色かな。その、グループによって、全然色が違かったなっていう印象だったの。やっぱ、アクアはアクアの色があって、ニジちゃんはニジちゃんの色があって、うん、で、ディーラちゃんはディーラちゃんの色があって、あ、こんなにも違うんだっていう、なんか、すごい新しい発見でもあったし、うん、なんか、あ、これがやっぱラブライブなんだなって思いながら、しみじみモニターをずっと見てました。そうね。自分たちじゃない時にね、メンバー見て。確かに。全然違ったね、3個ともに。全然違う。やっぱ、虹ちゃんはわちゃわちゃしてたりとかしてて、なんか、ディエラちゃんは今、すごいこう、頑張ったり、がむしゃら感だったり、このフレッシュさがあったりとか、っていうのがあったから、ああ、なんかすごい、ラブライブってやっぱいいなって思いながら、改めて思ったかな、それは。素晴らしい。なんか私言うのちょっと恥ずかしくないし。何え、いいよいいよ。いいいいよ。いいよいいよ。私がカウントダウンライブで印象深かったのは、バミリ。ああバミリってわかる専門用語なんだけど、そのステージ上にその自分の立ち位置みたいなのをテープとかで貼ってもらうのがバミリなんだけど。とか、センター、その真ん中にいる人は0番とか、そのステージ上にバッテンがあったりとかするんだけど、それが真ん中っていう、ね、あるんだけどね。そう。で、多かったね。ファミリー、そう、26人、総勢26人でステージ立ったじゃん。もうあれで、入りきらなくて、ちょっと、なんていうの、こう、円を描いて、ファミリーが貼ってあって、あ、すげえ、こんな人数が今ステージ上にいるんだってのを、そう、再認識したっていうか。確かにね。そう。ファミリーの数多いなって思いながら。最後のね、ライブウィズアスマイルとかの時も、そう、あ、すごい、こんな人数がいるんだなって思ったんだけど、いやあ、改めてそう、バミリで感じたっていう話でございました。はい。と、まあ、いろいろ出てきた中で、まあ、やっぱね、ペイちゃんも言ってたし、なっちゃんも言ってたんだけど、ぴったんこの話がちょっと出たんで、こんなメールいただいたんで読みたいと思います。はい。ラジオネーム、ウルトラマリンブルーさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。カウントダウンライブライブのトークコーナーでは、学校の垣根を越えた面白い組み合わせが見られて楽しかったです。個人的には、鈴木愛菜さんと伊達さゆりさんの謎の共鳴がかなりツボでした。またどこかでメンバー間のぴったんこ率とか見れたらなと思いますというメールいただいたんですよ。気になる。で、ちなみにね、アクアとニジちゃんで言うと、まあ、さっき言った、アリサとナちゃんが 85% だったわけ。すごい。で、シュカも3位に入ってますけども、モエピとも 70%。
で、にじちゃんとりえらちゃんで言うと、りーちゃんとかおりちゃん、前田ちゃんが 70% で。はい。意外な、そうそうそう、組み合わせだったりとか、アクアとリエラちゃんで言うと、そのさっきのね、ペイちゃんとオスワのハグが見れた第2位、80% っていうのがあったんです。で、他メンバーのぴったんこ率ちょっと見たいよと。見たい。気になる。私の手元にあるんですよ、ちょっと資料が。で、なんと、あ、ミュータンの、ぴったんこ。はい。アクアでのぴったんこ。ぴったんこ率 60% の方がアクアにいるそうで、これが果たして誰なのか、できますか？よ。ぴったんこ率 60% アクア、高槻かな子。かな子意外。意外。意外ですか？意外なのか。今回私。そう。で、共通点が、まあ、キャスト26名で行くなら、温泉よりも南国っていうのがまず共通点。あと、カバンを選ぶときに、機能性よりもデザイン性を重視するっていうので、共通点があったらしい。60%。はいはいはい。で、ミュータン。リエラちゃんで言うと、ぴったん効率 65% の方がいました。うわ、誰だろう。こちらが、伊達ちゃん。おお、そうでした。で、冬よりも夏が好き。はいはい。どうしても眠いときは仮眠を取るっていう共通点があったんです。そうだったんですね。伊達ちゃんと、キンちゃん。ああ、見るとおいしい。なんか3位までしか発表されなかったじゃないですか。気になるよね。気になってたんで、ちょっと嬉しい。そう。で、他にもあるんです。ペイちゃん。はい。にじちゃんで言うと、ぴったん効率65の方がいました。ああ、誰だと思いますか？わからないです。行きましょう。こちらは、くすのきともりちゃん。ええ、わあ。まさかの事務所の先輩。事務所。お世話になっておりますね。これが、キャスト26名で行くなら、南国よりも温泉。温泉ですね。で、各学校内でのポジション、どちらかというと、妹ポジション。というところで共通点だそうですね。ソニーさん。はい、ソニーさん。はい、ということで、リーちゃんもあります。アクア、ぴったんこ率65の方がいました。誰でしょうね。だって前田ちゃんだよ。前田ちゃん、ソニーちゃん。さあ、誰でしょう？ぴったんこ率65は、私、フリュータンでした！やばい！なんか強いね。ないえぇ、ー、共通点。手を組んだとき、右手の親指が上に来る。あ、これね。右。はいはい。と、卵焼きは甘い派。甘い派。はい。という共通点で。65%。まさかのリーちゃんと一緒っていうのはちょっと嬉しいな。うわ、嬉しいです。ねえ。続いて、あ、私、振り旗愛の、にじちゃんのぴったんこ率、50% の方がいました。誰だろう、50%。あ、アグポンでした！激辛料理が好き。衣食住、一番こだわりがあるのは食。そうなんだ。そう。なるほどね。アグポン、嬉しいな。で、シュカ。はい。リエラちゃんのぴったんこ率、60% の方いました。だね。みさきなこちゃん、なこ、あ、ご、先輩ですね。やっぱ、事務所の、同じ事務所だと、見るとミルクが高くなる。ホーリーさん、ホーリーさん。共通点が、スケジュール管理はデジタル派。うん、そうだね。スマホで文字を打つときは片手というところが。なんかちょっと事務所に関することですかね。結構わかんないですけど、スケジュール管理とかって。ホーリーさん、デジタル派ということで。いや、全然違いますね。片手じゃないと分からないんですかね。分かんないですけど。はい、とまあそんなメールもいただきまして、他にも来てるんです。じゃあ、なっちゃんお願いします。はい、ラジオネームひろさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。2022年になって最初に披露されたライブ with a smile。スクールアイドル26人が一つの曲を歌うという姿を見て、ここに来れてよかったとしみじみ感じていました。スクリーンのラブライブという文字は僕たちにとっても光のように感じました。はい、では続いてラジオネームフォロイさんからいただきました。ありがとうございます。ライブ with a smile を歌う26人の笑顔を見たとき、今年も1年最高に楽しいものになると確信しました。はい、勇気で未来が変わる、変わるよ。僕も夢に向かって未来を変えていきたいと思います。といただきました。ありがとうございます。ライブ with a smile ね。すごい。披露しちゃったね、26人で。私音源いただいた時から、うんうん、なんかこれもう披露したら皆さん泣くだろうな。
すごいエモいと思って。確かにね。そうね。また中盤のその3校のリーダーがそれぞれ集まるとことか。で、それこそヒロさんが言ってたあの、ラブライブって文字を、ね、みんなが見てっていう、しょってる感じも、そう、なんか、あんちゃんが案で入れてて、その、ラブライブってのをしょいたいっていう。うんうんうちらも直前まで知らなかった。そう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 。ねえ。どうだった披露してみてみんな、ほんと。なんか圧巻でしたね。なんか、いつもイヤモニで歌うじゃないですか。でも、転がしっていうスピーカーから出る歌い方で、なんかすごい、合唱してる感が確かにあって、なんか一体感を感じます。確かに同じ振りみんなでやったのもなんか印象的でしたよね。L のポーズ。あ、そう、L のポーズで。みんなでやって。で、やっぱり一人一人のパートも全然、ね、やっぱ違うなと思って。うんうんうん、ね、いや嬉しい。すごいね。26人だったよ。すごいね。ほんと。大家族です。大家族だね。大家族だね。リエラちゃんってこのライブのやっぱオープニングから飾って最後、どうだったラブイブウィズアスマイル。いやーもう、さっき村上さんも言ってたように、泣いちゃう人出るんじゃないかっていうのがあって、私もそのステージから客席を見てるときに、なんか一生懸命振りを真似してくださってる中、タオルで目元を押さえてる方が見えてしまって、もうそれで本当に自分まで泣きそうになってしまったんですけど、いや、ここは歌わなきゃっていう気持ちで、やっぱ新年を飾れてとても嬉しかったです。よかった本当に、本当にね、このねライブは本当にできてよかったなと、ね、改めて思いましたし、皆さんからもこんな感想いただけて本当に嬉しいでございます。ありがたいです。ね。